パンチラが見えたらあかんからな。そうか、パンツの中まで映っちゃうから、今日は小さいね、パンティ。どうしようかな。眠たくなってきます、今。きつね目の女になってますけど。猫がいたら眠た、あ、しまった、今日全然そ、あ、忘れてた、剃るっていうことして、何のことみたいなね。猫がいたら眠たくなるの、遅く。なんか頭の中央の方になんか、めっちゃ寝心地良さそうなベッドがあるやろ。あっこで寝たら気持ちいいんやろなと思いながら、頭の真ん中いたら何があんのかなと思ってたら、なんかめっちゃ寝心地良さそうなベッドが一つ置いてあるだけでな、そこ、あっこで寝たら気持ちいいんやろなってみんな、ぐーぐー寝てる、そのベッドだけは。え、こんなに深く眠れんの？ちか。寝落ちって本当はこういうことやってんな。だから眠りに落ちることやってんな。頭の真ん中、何やろと思って、ほんまに気持ちいいベッドやってくる。もうってこれかーって、もう、深くずもうどんだけ寝てもまだ下があるんかい。どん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 下に落ちてくね。頭の真ん中ってそんな言うほど下じゃないんだけど、大して下だからかなり上の方やと思うんやけど、頭の真ん中で、その気持ちよさそうなベッドで、一度寝た日にはもう、どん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 、どんどん深く落ちていって、眠たくなっていく。もう、つかもう眠たいねんけど、さらにさ、眠たい時に、その寝るっていうかさ、眠たいから寝るんですかみたいなさ、ちょっと短絡的でしょ。そうそう、短絡でさ、単語がまた眠気をそそるでしょ。どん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 眠たくなっていって、で、その、どんどん陣営下がっていくって、本当かなとか噂に聞いたけど、これやばいなって。頭の真ん中でいったね、下に落ちていくけど、ああ、眠たい。どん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 。そうか、下に落ちるから、頭の真ん中にあるベッドって、あんなに寝心地良さそうに見えんねんなと思って。でも、ちょっと寝ていいよね、と思って。ねえ、ちょっと眠ってもいいよね、その頭の真ん中の。あんな気持ち良さそうなベッド。他の人が寝てんのかなと思ってさ、誰か先に寝てますかって言っても、ナンセンスな質問やろ、寝てるやろうから。あのベッドで寝たら深く眠れるぞと思って、頭の真ん中で眠りたいな。あー、眠たいな。どんどん眠たなってしまってな、その頭の真ん中に何があるの、なんかすごいなんか権力装置かよとか、ひょっとして思ってたっていうか、その、まあ、疑ってたみたいだけど、ついてみたら、気持ち良さそうなベッドがついてるだけやろ。あれで寝ていいよな、と思うかな、違う。もう、馬毛でもなんでも言います。とにかく、その柔らかそうな毛はもう、ひょっとしたら猫かもしれないって思って。猫アレルギーであろうが何だろうが、いや、待て、あれは小麦畑の中の猫の毛が混じった、その、ブレンド5割かな、と思いながら、ちょっと待って、その風なんやねんかさ、頭の真ん中でこんな風が吹くんかと思って、すいませんかと思って、眠たくなってきたな、眠たく。どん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 、その、寝落ちって何やったかな、自分、その記憶さえ忘れて、定義どんどん忘れてくるようなこと。いろんな定義忘れてた、もう、眠たいな、でもね。ベッドで誰か先に眠ってたらどうしようと思って、着いたらもう誰か寝てたら嫌やなと思いながら、まあいいんかと思って、どうせそいつ寝てるし、ずっと、もうそれたどり着くまで、だんだん足が座ってくる。ああ、ダメダメ。見えない、見えない。あんな素晴らしいだとちょっとと思って、もう、これ、美女が寝てるのかなと、あるいはハンサムが寝てるかなと思いながら、まだ誰も寝てた方が一番いいやけど、と思ったら、誰も寝てなかった。なんでか言ったらベッドもなかったから、それ見たらもうなんかだんだん寝てしまった。深く深く、もう無理やろ。